おはようございます。フィットネスメイターのヒロです。今回もご視聴そしてご筋トレありがとうございます。朝からストレッチして最高に気持ちいい気分になって最高の一日過ごしちゃいましょう。じゃあ早速ストレッチをして筋肉をほぐしていきましょう。今回のこのダイナミックストレッチ、筋肉を動かしながら筋肉をほぐしていくので結構目覚めもいいのでマジで朝にやるのおすすめです。じゃあまず1種目目が背中をぐっと丸めて肩甲骨開いて背中を伸ばした後に胸を伸ばしていきます。動かしながら筋肉を伸ばしていきましょう。じゃあやっていきます。各種目1分ぐらいを目処にしていきますので皆さんは時間など気にせず筋肉をですねゆっくりとゆっくりと伸ばしていきましょう。じゃあ胸の筋肉を伸ばしてぐーっと、そして肩甲骨開いて背中の筋肉をぐーっと伸ばしていきましょう。めちゃくちゃ気持ちいいですよね。筋肉が朝からしっかりと伸びてめちゃくちゃコンディション整っていきますのでしっかりとしっかりと筋肉を意識して胸の筋肉を伸ばしていきます。そしてまた背中の筋肉を伸ばしていきましょう。ゆっくりと筋肉が伸びていくとめちゃくちゃ気持ちよくないですか。最高ですよね。じゃあ次の種目に移っていきたいと思います。次の種目なんです。手はだらーんとしてもらって OK なんで肩甲骨をぐりぐり動かすように肩を大きく大きく回していきましょう。できるだけストレッチは最低限の力で行ってもらいたいのでまずはリラックス、そして肩をゆっくりとゆっくりと大きく大きく最低限の力で回していきましょう。そしたら肩甲骨あたりがぐりぐり動くの分かりますか。このね肩甲骨周りもしっかりとほぐしてあげることによってもう今日一日肩軽くて肩上がりすぎちゃいますがご了承ください。じゃあゆっくりとゆっくりと反対回りもしていきましょう。気持ちいいですね。ゆっくりでいいんでね筋肉がゆっくり動いているのも一緒に観察していきましょう。じゃあ次の種目はキャット&カウです。肩甲骨寄せて首上、そして肩甲骨開いて首下で骨盤も一緒にですね動かしてもらいたいんで肩甲骨寄せた時にちょっとお尻を突き出すようなイメージでやってみてください。じゃあ早速やっていきましょう。肩甲骨を閉じてそしてお尻を突き出す。次は逆です。肩甲骨開いて骨盤をぐっと丸め込むようにしていきましょう。じゃあこれをゆっくりと続けていきましょう。肩甲骨と骨盤をゆっくりと動かすストレッチです。じゃあ背中の筋肉を観察してみてください。今は腰あたりがぎゅーっと縮まる感覚、そして背中がぐーっと伸びていく感覚今わかりますか。この筋肉を観察する時間もめちゃくちゃ気持ちいいんですよね。じわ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 筋肉が伸びているのわかりますか。めちゃめちゃいい感じですね。じゃあ次の種目がバランスをとっていくんですがゆっくりで OK です。なので指先そして足の指先まで意識して綺麗にバレリーナのように綺麗にバランスをとっていきましょう。じゃあ軽く力を使いながら筋肉を最低限の筋肉最低限の力でやっていきましょう。綺麗にねちょっとバランスを取ること、筋肉でバランスを取ることに今回は意識してみてください。グーって遠くに遠くにっていう感じで手の指先そして足の指先を遠くに遠くにグッと引っ張り合うようにしてみてください。そしたら筋肉がグーッと伸びてるの分かりますか。もう最高ですよねほんまに。今日一日マジで筋肉のコンディション抜群になりますよ。じゃあ続いてつま先タッチしながら起き上がって立ち上がった後に手を伸ばしてそして背伸び、
太ももの太ももの裏あたりがぐーって伸びていきます。その後背伸びして全身を伸ばしていきましょう。これもね、気持ちも一緒に上に上に上にっていう感じで、もうテンションも一緒に上げていきましょう。じゃあつま先持ってもらって、そしてそのまま起き上がっていくと太ももの裏がぐーっと伸びていくと思うので、観察していきましょう。伸びたなと思ったら起き上がって、そして背伸び、いい感じですね。めちゃくちゃ気持ちいいですよね。もう上に上に上にっていうイメージでぐーっと真上に背伸びして筋肉を伸ばしていきましょう。ゆっくりでいいんで、呼吸も自然にしてもらっていいんで、もうゆったりと、なんかこう川のせせらぎとかが聞こえてるような感覚とか、まあ、そんな感じで優雅な感じでやっていきましょう。朝からストレッチして筋肉動かして、最高のフィットネスライフですね。じゃあ続いてビーストロードをしていくんですけど、大きく大きく上に上に上にというイメージで腕立ての体勢まで戻ってきます。なので腕立ての体勢から遠くに遠くに遠くに、この時背中とか腰とかお尻とか足とか全部がね、伸びたり縮んだりしていると思うんですけど、それをねゆっくりとゆっくりと繰り返していきましょう。で、体を持ち上げるときは肩甲骨開いて、そして背中も上に上に上にのイメージです。結構ここで体温まってくると思います。運動量も多い種目になるんですけど、しっかりとね、血流も良くして、全身にこう血液をポンプのごとくブワーッと送って、最高のコンディションにしていきましょう。じゃあ次の種目はインチワームです。前屈してもらって足を開いて前屈して太もも裏を伸ばした後に、お腹下腹をぐーっと伸ばしていきます。太もも裏とお腹を伸ばす種目です。じゃあやっていきましょうか。太ももの裏がぐっと伸びたら前に歩いていきましょう。そしてお腹下腹をぐっと伸ばしていく。これ手で歩いてる時もちょっとね、地面に指が触れる感覚とかもちょっと楽しんでってみてください。筋肉がゆっくりとゆっくりとね伸びて、そして手に地球が当たる感触もちょっと楽しみながら、この五感も一緒に楽しんでいきましょう。筋肉がぐーっと伸びてる感覚を観察していきましょう。めちゃくちゃ気持ちよくないですか。ゆっくりゆっくりね、筋肉が伸びて、そして縮んで、次はお腹の筋肉が伸びて、 OK です。じゃあ次の種目は上にぐっと持ち上げていくんですけど、肩あたり、そして下腹あたりが伸びてくると思います。お尻は逆にキュッと締まる感覚になると思うので、この3つを楽しんでいきましょう。じゃあ伸びをした時に肩とお腹がぐっと伸びる、そしてゆっくりと戻っていきましょう。あんまり無理しないでほしいので、痛みがもし出た場合はちょっと休憩してもらっても OK なので、まずはゆっくりと筋肉が伸びてる感覚を楽しんでいきましょう。肩と下腹あたりとか、中には太ももの前まで伸びてる方もいるんじゃないでしょうか。じゃあそのままそのまま、確実に体が最高の状態に今なっていってるんで、今日一日ええことあるんちゃいます、これはほんまに。じゃあ続いて片手上げて片足持って、ぐっと膝を背中の後ろに持っていきます。そしたら太ももの前がぐっと伸びると思うんで、ぐっと今回は太ももの前を伸ばしていきましょう。バランスをね取るのもこれ一つの楽しみなので、筋肉でバランスを取って、そして太ももの前をぐーっとゆっくり伸ばしましょう。太ももの前をぐーっとゆっくり伸ばす。膝をぐっとね後ろの方に持っていくようなイメージでやると、結構太ももの前が伸びるんで、ぐっとね膝を背中の後ろに持っていって太ももの前を伸ばしていきます。
全然自分のペースで OK なんで、気持ちいいペースでやってみてください。もうストレッチは楽しくするだけでも OK です。じゃあ続いて首やっていくんですけど、横と縦やっていきます。で、右向いた時は手は左、そして首を上に向けた時は手を後ろっていう感じで、ちょっとねこう左右の時は逆なんですけど、前後の時は首と同じ向きに手を伸ばしてみてください。じゃあまずは首を傾ける、そして手は逆。じゃあぐーっとね片方の首を伸ばしていきましょう。これもね最低限の力でぐっと気持ちよくなる感覚ぐらいで OK なんで、ぐーっとね首を前後左右ゆっくりとゆっくりと伸ばしていきます。この手は別になくても大丈夫なんですけど、一応ね筋肉っていうのは全身つながってるんで、こうやって連動させてあげることも大切なんですけど、大切なことは首の筋肉をゆっくりと気持ちよく気持ちよく伸ばすことなんで、まずはゆっくりと気持ちよく伸ばしてください。めちゃくちゃいいっすね。もう朝からこうやってストレッチするって最高に気分がいいですよね。ごめんなさい、大事なとこ噛んじゃった。最高に気分がいいですね。じゃあ続いて片足前に出して、出した方の手を天井、空に向けていきましょう。でついでにその手を見てください。これ、ね、お尻とか太もも裏とかぐーって伸びると思います。それをねゆっくりゆっくりと筋肉が伸びてる感覚っていうのを楽しんでってください。ぐっとねツイストした時にお尻キュッてこう伸びる感覚あると思います。ぐっと空を見て気分もついでに高めていきましょうか。いやー楽しいっすね。マジで筋トレって最高ですね。まあこのストレッチも筋トレと僕は呼んでるんですけど、筋肉を動かすことってほんまに気持ちいいっすよね。ゆっくりとゆっくりと、あともう少しで終わりなので、丹念に丹念に筋肉を伸ばしてこの時間を楽しんでいきましょう。じゃあ最後にガッツポーズをして終わりにしたいと思いますので、皆さん笑顔でやりましょう。これはじゃあラスト笑顔でガッツポーズしていきましょう。よっしゃー、今日も最高の一日にしちゃいましょうね。いやー楽しかった。マジでストレッチ最高やな。もしチャンネル登録はまだの方はよかったらチャンネル登録お願いいたします。筋肉めっちゃ伸びたでーって方、ラストよかったら高評価ボタンポチッと押していただくと嬉しく思います。ということで最高の一日をお過ごしください。